よく番号を被らずに隣の県と番号を合わせられますよね。ハローマック。ハローマックが残ってる。ここ低い。やばい。福井県道、京都府道1号と由良川を覗いたとしてもホテル到着予定時刻20時46分だって。ホテル直行すると何時になるんだろう。あ、ホテル直行しても19時27分だって。じゃあホテル直行しますか。うっそー。マジ ?1,2,3,4,5,6,7,8 8個も飛ばす。丹後半島行きたかったな。でももう選択の余地がないですね。マジかよ。晴れた。うっそー。仕方がないか。じゃあホテル向かいましょう。うっそー。でそんなに時間使ったかな。わからない。原因がわからない。計画だと今ここを15時くらい、15時過ぎくらいに走ってるはずなんだけどな。京都中心部でなんだろう、渋滞に巻き込まれすぎた。いやでもそんなに混んでなかったような。わからない。原因不明です。420.3km 計画。確かに、下道オンリーで 420km は、多い方かなとは思うけどね。10時間8分。こんなに予定が狂うとは思わなかった。うわぁ。日が傾いてるよ。サスどっちも行けねえじゃん。天の橋立と昇天橋。サスって地形の話ですね。雨宿りはまあしたけど30分程度でしょ。国道477号も走ったけど、ここまで時間が狂うほどゆっくりじゃなかったしな。もうちょっとで右。あ、これ福井京都府道何号だっけ。これここスタート。あ、1号。しばらくこれで行くんですね。これをこの始まりから終わりまで全部走ろうと思ってたんですよ。ツイッターで教えてもらった道ですね。いやーもう雨雲のあの字もないね。路面だけなぜか濡れているって感じ。いやー太陽が眩しいね。さっきまであんなに一面の雨雲だったのに、こんなに太陽が眩しくなっちゃいました。ここが福井県道1号でしょ。でこの先ずっと行くと京都府道1号になるんですよ。よく番号を被らずに隣の県と番号を合わせられますよね。この先が京都府道1号だとしたら、他の県境につながる県道って1号以外ですからね。どこの都道府県も被ってないで番号をつけられるってすごくない？パズルみたいですよね。昔県道の番号を振り分けるときに、いやうちは何々県さんと1号でつながりたいみたいなさ、なんかそういうのがあったのかね。この信号を右。あ、もう高速乗るっぽい。
はい、じゃあ右。じゃあこれを左行って高速乗りましょう。大井高浜。はい、じゃあ ETC。はい。右方向、大阪広島方面。あー、丹後半島行きたかったじゃあホテル向かいましょう。はい、はい、綾部ジャンクションを京都宮津天の橋立方面。天の橋立見たかった。高速から見えたりしないかな。宮津天の橋立方面。終点だ、宮津天の橋立 ETC ピッ1390円。この右側にあるっぽいよ、天の橋立。見えないけど。見えないね、天の橋立。ここを山陰山陽ツーリングの最終日、神奈川を帰るときに通ったね。京丹後大宮インターチェンジ。ただいまの気温10度。今年のゴールデンウィークは寒いね。高速疲れた。途中5分くらいかな、霧雨のようなものがうわーっと降って、ザーッと前が見えなくなったけど、短時間だったから靴も染みてないし。ただいまの時刻が18時56分。ほっ、あとホテルまで50分くらいかかるなんか計算ミスしてますね、きっと。これ計画が間違ってたこんなに高速で走ったのにまだあと50分もかかる。左側にコンビニないかな。あ、ハローマック、ハローマックが残ってる。もうちょっとで今日300キロ走るね。ガソリン入れよっかな。レギュラー183円。たけー。 OK。ホテルまで何キロ？あと 33.7 キロ。小休憩しましょう。すごく暗くなっちゃいました。よし、まあまだ距離かなりありますからね。 33.3 キロ。
でチェックイン予約時間を20時にしたんですけど、ただいまの時間19時26分で、到着予定時刻が20時8分、もう間に合わないので電話しました。30分から1時間くらい遅れてしまいますって。急いで事故ったらマジ何もならないからね。夜だし慎重に気をつけていきましょう。国道312号、真っ暗。前の車がいてくれてよかった。25キロ道なり。ただいまの気温9度。国道178号、ただいまの気温8度下がった。ホテル近づいてきました。あと2キロ。この道すんごいスムーズ、ほぼ信号止まらないでずーっと走ってきた。おお、急に市街地になるね。暗いからそう見えただけか。ふう、ガソリン入れてから 34.7 キロ。じゃあこれを左、ほいっと、でずっとまっすぐ、確か駅のすぐ近くみたいなとこにあるホテルなんですよ。おお低い。ガード下 1.8m。 頭かがめたくなる。まもなく斜め左、あ、その通りに合流するんだね。これを左、はい。注意で左、この信号左かな。これ右側駅ですね。左、あーこれこれ、大ホテルって読むのかな。おー、コインランドリーある、やったぜ。ここに止めてくださいだって。お疲れ様でした。ただいまの時刻20時7分。そこまで遅くならなかったね。じゃあ5日目、お疲れ様でした。ふう、今日が5月3日火曜日祝日です。雨じゃない曇り。じゃあ今日のルートですね。今日は、403.2 キロ走る予定だったんですけど、昨日後半かなり厳しかったということも考えて、行こうと思ってた経由地をいくつか消しました。今日は369キロ、7時間58分の計画です。今日はこれから玄武洞に行きます。地学スポットですね。その次が久留比山山頂展望台、ここ行こうと思ってたんですけどやめました。その次が城崎温泉、ここも寄ろうと思ったんですけどやめました。次が田島コースタルロード、ツーリングルートですね。でそこを走ってると猫崎半島というところが見えるので眺めたいと思います。その次が国道482号線、ここはひどい道と書いて国道の方ですね。令和になってからできたピカピカの国道です。その次が御水湖、ツーリングルートですね。そこで引原ダムというところにも寄ります。
その次が国道429号、ここひどい道ですね。その429号の高野峠っていうところを通ろうと思ったんですけど、ここをやめました。で429号を走ってると三子畑線工場跡、そういうところがあるので寄ります。その次が生野ダムと生野銀山湖、ツーリングルートですね。その次が青垣峠、国道ですね。その次が榎峠、ここも国道です。でその次が水別れ公園、その次が天和駅山陰山陽ツーリングの時も行ったんですけど天和駅行きます。で今日の宿が兵庫県相生市、20時チェックイン予約です。ということで6日目行きましょう。OK。 駅見てみる。豊岡駅、豊岡駅、これが豊岡駅です。特に何か用事があるわけではないですが、ロータリーを回ってみます。豊岡駅で、これを左、はい、いやー気持ちいい朝だな。これを右、ただいまの気温が手元で 13.4 度、これを右、日の来た方向ですね。止まってると日差しで暖かいけど、走ると結構涼しいですね。肌寒い。ここ低い。大丈夫なんだけど、縮こもっちゃう。天気予報では今日一日中雨は降らない予報でした。でこれを右。そう、週間天気予報を見てもこの先雨はないですね。ずっと降水確率が 20% とか 30%、 ただいまの気温10度だそうです。豊岡、昨日真っ暗で見えなかったですからね。ん？なんか落ちてるぞ、靴が左右落ちてた。現場に着いたら、あれ俺の靴がない。そういう人がいらっしゃいますね。じゃあこれ左、ふい、大山陰海岸ジオパーク玄武洞。山陰海岸ジオパークっていうのがずっと西に行って、鳥取市あたりまで続いてるジオパークですね。経由地 3.4 キロ先、道なり。昨晩のホテルは良かったですね。コインランドリーが1階にあって、洗濯からガスの乾燥機まで全部自動。超助かった。昨日洗濯しようと思ったんですけども、昨日のホテルがね、コインランドリー結構混んでいて、明日の宿でできたらいいなと思ってたら、すごくいいやつだった。60分で洗濯から乾燥まで全部終わるっていう。やっぱガスのやつはいいよね。電気だとなかなか乾かねえ。部屋はね、無難でした。可もなく不可もなく。で朝食はこんな感じでした。品数が多くはないんですけど、うん、十分十分。野菜が食べたい。1キロ先経由地、早い、近い。